コロジカル・バランスメディシン、つまり生態均衡医学を基盤とする食品治療専門クリニックです。過去40年間の研究と8万人の患者データをもとに発展した生態均衡医学は、現代の無数の疾患に対して効果的な統合治療のビジョンを提示していると自由しています。では、どうすれば代謝効率を高めることができるでしょうか。車種によって決まった燃料があるように、私たちも自分の体に合った食べ物を摂取することです。아토피라고 하는 건 이제 면역 질환인데, アトピー疾患というのは免疫疾患の一つと言われていますね。 면역력이 이제 반응하게 되는 것들이 가장 큰 비중이 음식이 있고요. 免疫疾患が一番反応するのがまず食べ物に対する反応。 그리고 피부에 닿는 것, 코로 들어오는 것. 皮膚に接するもの、鼻から入るもの。 이 세 가지가 이제 면역계가 반응하는 핵심 반응 3つ 대상물들인데, が免疫系が反応する核心部分になります。 여기서의 어떤 문제가 종합이 된 거죠. そこから何かが総合されて発症となっていくと考えられます。 그래서 근데 그렇지만 그 세 가지 중에 비중으로 보면 음식이 비중이 가장 높고요. 왜냐면 가장 많이 その 만나다 中で 보니까. 一番この比重の高いのは確かに食費であり、いつも多く摂取する部分であるわけなんですけれども、 그래서 식사를 바꾸는 것만으로도 많은 부분이 없어지지만 나머지 두 가지에서도 큰 부분이 계속 노출이 된다면 그로 인해서도 충분히 병은 생길 수 있기 때문에 食事自体を改善したらかなり効果が期待できるわけなんですけれども、しかしながら他の要素が比重的に大きく占める何か反応するものがあったりすると、それは改善に少し問題が出てくると思います。 그거를 찾아야 되는데 저희가 이제 타입을 분류했을 때 음식도 중요하지만 또 그 타입마다 나에게 더 항원으로 작용할 수 있는 외부 요소들도 조금씩 차이가 있거든요. このタイプ体質をチェックするにあたって食事を中心にも見ますけれども、しかしそれだけではなくて外部的なもろもろの要素も合わせてそれを総合して分析して出す体質の内容であるために、メインが食事ではあるものの状況によっては複合的なことも多分にあり得るかと思われます。 タイプ診断はどのようにやるのでしょうか。遺伝子なんとかってあるので遺伝子検査を使うのでしょうか。 제가 좀 간단히 적기는 했는데 여기에 今簡単に示したわけなんですけれども、 내 몸이 나타내는 반응성들을 분석한다고 遺 설명드렸어요. 伝子という遺伝体ですね、私の体がなたに 반응하는 반응성. 反応するこの反応性、方向性、 네, どういうふうに反応するかですね。 그 반응성이라는 걸 이제 혈액, 反 신경계 応性というのが血液、神経系、 그리고 내가 체크하는 음식에 느끼는 そ 반응들 してこのチェックを通して確認をしていく食べ物に対する反応など、 이런 것들을 종합해서 내 반응성을 점수화하는 거예요. それを総合して、そしてその反応を点数化して見ていく。 그래서 이제 검사방들은 크게 우리가 혈액 검사, 신경계 검사, 문진 검사들을 종합해서 판단한다라고 설명합니다. それで EDM 肝医院におきましては採血も行いますし、そして問診を通してその方の食生活の確認、そしてまた身体測定を通す体型から全てのチェック、そして機器を通しての血管の状況であるとか、これは脳の活性の要素、そういったものを通してそれを総合して、かつ直接お会いして話す中でのまた状況をもう一度確認もしながら総合した結果を持って体質を判定して指導します。 특히 이제 혈액 검사도 우리가 어떤 지표를 가지고 이게 있으니 타입이다라고 분석하는 게 아니고요. 血液検査をしますけれども、それはだってこれがあるからどういうタイプだというふうなそういう短絡的に行っているものではないですね。 혈액에서 나타나는 반응성이 내 생활에 어떤 결과인지 이 반응성을 분석한다라고 얘기하시죠. 血液検査を通してその数値の関係性があるわけなんですけれども、それらとその生活のパターンにおける関係性を総合して出していく結論です。 결국은 반응성이 핵심입니다. 反応性、反応関係性、反応性、それが核心となります。ありがとうございます。この食生活の改善で、
今お話事例で聞いていると、牛乳、卵、大豆のタンパク質が一番改善のお話が出ていて、次に、お米とか穀物とか、炭水化物お話出てたかと思うんですけど、それ以外の野菜とかそういった食物っていうのはこの治療プログラムであまりプログラムにおいて、関係性って出てくるのか、それとも関係してくるのかお伺いしてもよろしいですか。 앞에서 제가 발표한 부분들은 면역 질환이었고 뒤에서 이제 대사 질환을 발표를 해주셨는데 ですね、先に話しましたのが免疫疾患を中心と、で後半の方では代謝疾患、代謝疾患を中心として紹介したわけなんですけれども、 면역 질환에 있어서 우리가 이제 항원 항체 반응성이라고 하는 免疫疾患における抗原 고탈 抗体の関係、 그 반응성의 강도가 가장 강한 게 단백질이거든요. その反応の感度が最も高いのがタンパク質に対するものであると。 그래서 특히 면역 질환에서는 더 이 단백질을 위주로 설명드렸을 뿐 단백질만 분류하는 건 아니고 탄수화물, 지방질, 채소, 비타민, 미네랄까지 다 분석을 해서 분류를 합니다. 特にそのタンパク質を中心に紹介しましたけれども、それだけではなく、もちろん全般的なものもタイプに合わせたものと全部分類して指導しております。 대사질환이랑도 연결해서 조금 자동차로 아까 저희가 비유를 해드렸는데 탄수화물, 단백질, 지방을 연료라고 생각하시면 쉽고요. 先ほど後半の方でありましたように、車のガソリン車とディーゼル車のように、その炭水化物をまず燃料、熱量ですね、熱量4量としていくならば、見るならば、 비타민, 미네랄은 엔진 오일이라고 ビタミ 생각하시면 ン、ミネラル 쉽거든요. はエンジンオイルと考えていただけたら、 연료가 잘못 들어오면 바로 자동차가 무너진다면 燃料が間違って入ると車がそのまま故障してしまう。 엔진 오일이 잘못 들어오면 무너진다기보단 연비가 떨어지니까 효율이 エン 떨어지는 ジンオ 거죠. イルが濁ってきたり不足であったりしてくると効率が下がってきて車の動きが鈍ってくるというふうに考えてください。 그래서 대사질환 관점에서는 다 중요한 건데 그래도 강도를 본다면 탄단지를 저희가 조금 더 아무래도 강조해서 설명하는 점은 代謝疾患の方ではそういった部分も触れてきますけれども、免疫疾患は特にそういうのをタンパク質を中心にご紹介しました。 그리고 더 자세히 설명드리고 싶었는데 빠르게 좀 사례를 위주로 하다 보니까 단백질을 위주로 설명이 된 건데 もっと細 단백질만 かい 지금 ご紹介もしたかったのですけれども、事例を中心にご紹介する関係で時間の関係もありまして、ポイントだけをお話しすることになってしまいます。